ご視聴ありがとうございます。今回は京都駅に来ておりまして、関西ワンデーパスを使用している真最中なのであります。これから特急スーパーハクトに乗車して、姫路駅まで向かいます。なぜスーパーハクトに乗車するかって、それは単純にこの列車に乗りたくなったからであって、その場の気分、つまり衝動乗りです。地図急行線で大活躍しているこの特急列車ですが、自由席、指定席、グリーン席で異なる座席が用意されており、何回乗車しても飽きないのであります。しかもどの座席も乗り心地が非常に良い。この列車で東海道本線と山陽本線を行くのがとても気に入っているのです。今回はネットで指定席特急券を購入しております。始発駅の京都から乗車するので、その場合スーパーハクトは自由席の方がおすすめであります。しかも下り列車は自由席が先頭号車であり、自由席であるにもかかわらず全面展望を楽しめるという、両乗り得な列車なのです。ですからもし乗るなら自由席が良いんでしょうが、うつむしは比較的空いていると思われる指定席にしました。本日は帰省シーズン真っ只中ですから、始発から混むことはないとはいえ自由席は混雑するでしょう。指定席も大阪から混雑すると思われますが、自由席よりはマシであると見て、指定席に乗車。あとは自由席より若干リッチな気分になれるのがこの列車の良いところですから、これを楽しむだけでも乗る価値はあります。車内に入ると妻面にこのような前方展望のモニターがついておりました。今日初めてこの存在に気づきました。今までついてました。現在の特急スーパーハクト用の車両ホット7000系はリニューアルがなされており、デッキは基本的に照明が暗めの落ち着いたものとなっております。化粧板も木目調でいい感じです。それから外観ですが、地図急行のカラーを前面に出した車内とは対照的にカジュアルなデザインであります。優先形とこのカラーは非常にかっこいい。運転室が異様に広くて、前面展望を楽しんでいるとそれが直にわかります。扉はクラブドアとなっており、ドア幅も広い印象です。デッキと客室を仕切る自動ドアは、客室のプライベートを守る障子で、おしゃれな感じです。この色もこれまたダーク系で落ち着いております。デッキには広告が掲載されており、JR 西日本で走る特急列車の中でも珍しいものです。自動販売機も備え付けられております。指定席の座席の背面を見ていただくと、自由席の標準的な特急列車のリクライニングシートとは違った、本物の木かはわかりませんが、板がついております。これに合わせてテーブルも木目調で、おしゃれさを演出しており気分も高まり、肘掛けにも木目調の装飾が施されております。窓側に後から付けられたようなコンセントもあります。ブラインドを下げるとこれまた和風なデザインでありました。これもリニューアルによって施されたのでありましょう。ドリンクホルダーにも力が注がれております。これだけのサービスを受けますと、指定席に乗りたくなるものです。フットレストもついており至れり尽くせりですね。これは自由席にも確かあったような気はします。何気に最後尾の車両でトップナンバーでありました。鉄道ファンはこういうところにも目が行きますから、トップナンバーですとテンションが理屈抜きに上がります。さて、ご覧のような静かな車内でありますが、もう京都駅を出発いたします。時間帯によって変わってくるでしょうが、京都からのお客さんはそれほど多くないようです。非常に乗客が増えるのは大阪からであり、最初の発車シーンはこちらのモニターから眺めることにしよう。6番線にはラッシュ時間帯で大量の人がおります。その中をガラガラの車内でゆったりくつろぎながら通り過ぎていくのは性格が悪いと言われようとも気分のいいものであります。ところでホット7000系を見たことがある方ならばお分かりかと思いますが、側面の窓から車内の様子を伺いにくいのが、この車両の特徴でありますね。これは車でもよく見られるスモークガラスで、駅停車中にホーム上の目線が気になったりしますが、その点のプライベートはしっかり確保されており、細かなところまで行き届いているサービスに感心いたします。ただし外から見られにくいのはいいものの、中からも外の明るさを感じにくいというのが欠点ではあります。特に夕方はこんな感じですぐに車窓は暗くなってしまうのであります。特急スーパーハクトには車内チャイムが現在3つ使用されており、今流れているふるさとと大黒様、避難せぐしであります。使用パターンはよくわからないのですが、乗るごとに違ったパターンで鳴らしている印象を持っております。
この列車は全車禁煙です。車掌室は5号車です。次は新大阪です。このホット7000系は制御付き自然振り子装置を搭載しており、地図急行線や因美線内の線形の急な区間でも高速走行できる仕様となっております。東海道、山陽本線内では元から高速走行に対応できる幹線ということもあり、今回はその振り子車両の性能を楽しむことはできないでありましょう。しかしこの令和の時代に機動車特急で幹線を乗車できることは非常の喜びなのであります。ご覧ください。スモークガラスの効果がいかほどか。年末とはいえ外はまだあんなに明るいのであります。今先頭号車が桂川橋梁にかかりました。時間差でこの号車も橋にかかるでしょう。これが面白いですね。それとどうやらこのモニターは1994年のデビュー当時からついていたもののようです。宮本武蔵ゆかりの列車として座席の枕カバーに宮本武蔵がデザインされております。地図急行線が宮本武蔵ゆかりの地を通る路線であり、また駅名にもそのまま宮本武蔵という名前が付けられております。桂川駅とともに開業した島本駅を通過。この駅もすっかり JR 京都線の有名撮影地となりました。うず主もだいぶお世話になっており、現在は特急列車も一部停車するようになった高槻駅を通過します。特急スーパーハクトに関しては高槻停車の便はありません。これだけでもう特急の中の特急と格付けられそうな今日の JR 京都線事情であります。京都から鳥取方面への速達優等列車といえば、一昔前はキハ181系による三連線の特急朝潮号でありました。現在の地図線経由の特急列車よりも距離が短いので、じゃあ三連線経由で走った方がいいように思われましたが、しかしかつての前線非電化の三連本線では線形が良くなく単線であったので、所要時間は4時間もかかっておりました。しかし地図急行線が第3セクターで開業して1994年にホット7000系によるスーパーハクトがデビューすると、京都から鳥取間の走行距離は山陰本線の場合と比べておよそ20キロ長いにもかかわらず、所要時間は3時間程度という驚異のスピードを記録したのであります。ホット7000系を山陰本線経由で鳥取方面の輸送を担えばいいじゃないかとも思われますが、現在は京都駅から城崎温泉駅の間で電化がなされており、その区間で活躍する電車特急も走って、それで安定したダイヤになっておりますから、やはり鳥取方面へは地図線経由で行くことになります。それに地図線経由のおかげで大阪、神戸、姫路の需要も拾えますし、いいですね。乗り別としては京阪神を機動車特急に乗ることができますから、いいことだらけなのです。新大阪からもかなり多くの方が乗ってこられました。やはり京都からよりも大阪からの需要が圧倒的にあるのでありますね。下りの新幹線の接続も京都より新大阪の方が便利でしょうしね。京都始発のスーパーハクトがなくなってしまわないか心配になってしまいます。まもなく大阪です。お出口は右側南蛮乗り場に
大きく右にカーブしていき、立派な大阪ステーションシティが見えてまいりました。この車窓がたまらなく良いのであります。左側であればヘップ5の赤い大きな観覧車も車窓から見上げますと伺います。案の定大阪駅から大量の乗車があり、現在乗車中の5号車はほぼ満席状態となりました。帰省ラッシュの時期ですから、これから故郷に帰られる方もおられるのでありましょう。まあガラガラも良いですが、こういった帰省ラッシュの賑やかな車内もたまには良いものっつね。大阪を出ますと特急列車の次の停車駅は三宮であります。この時間の新快速のあの混雑の中、尼崎や芦屋に泊まりながら神戸三宮に行くことを考えますと、この区間だけでも通勤特急的な乗りでスーパーハクトに乗車するのもいいかもしれません。最近は通勤特急が役割にも登場しましたし、新快速の補佐的存在として特急が活躍している姿もよく見られるのです。特急スーパーハクト11号鳥取方面倉吉行きです。これから先止まります駅と到着予定時刻を合わせてご案内いたします。次は三宮です。17時44分に着きます。明石17時58分姫路18時21分上郡18時44分佐用18時57分大原19時9分内津19時29分高原19時50分鳥取19時59分終点倉吉には20時33分に着きます。車内のご案内です。車は前から1号車、2号車、増し2号車の順で、一番後ろが5号車です。1号車、2号車は自由席、増し2号車から5号車は指定席です。このうち4号車の一部はグリーン車です。今日は2号車と3号車の間に凍結車両の指定席、増し2号車をつないでいます。隣間違えないようご注意ください。新快速や福知山線の特急列車が停車する尼崎駅を東海道本線を走行する特急列車は通過してまいります。このシーンが今日でも非常に特急らしい車窓であり見どころなのであります。阪急電車が右側から合流し、春日野道駅を通過しますと、間もなく三宮に到着であります。阪急の春日野道駅から見る JR 神戸線は良いもので、撮影にも良いところでありましょう。最近では一部の特急列車が神戸駅や加古川駅に停車するようになりましたが、乗車中の特急スーパーハクトは三宮の、次は明石駅に止まる便のようです。これが従来の特急列車の停車駅であります。神戸駅前よりも三宮前の方が神戸の街として栄えているようで、特急列車も三宮駅にだけ停車するものが多いのであります。しかし神戸駅の需要も増えたので、今回一部の列車が停車するようになったといったところでしょうか。三宮駅と神戸駅の間には元町駅があり、こちらは各駅停車と快速列車が停車しますが、利用客の多い重要な駅となっております。三宮駅から兵庫駅のそれぞれの駅間を歩いていけるほど近いものと個人的に思っております。なのでこの区間の駅は大体駅の重要度としては同じくらいではないでしょうか。神戸駅は通過なのにもかかわらずゆっくりと入線してまいります。これは神戸駅から山陽本線に突入する際、右に大きくカーブしている関係で、通過列車も減速せざるを得ないのであります。いくら振り子車両といえどもその性能で、まかないきれないほどの大きなカーブが存在するのです。それに東海道、山陽本線内では曲線のデータを入力しているのでしょうか。その辺はよく知りませんが、古くから高速車両を通していたような路線なので、ホット7000系も高速勢は路線の方を頼っているで。そして大きなカーブ区間を抜けますと再び本領を発揮して、そのまま明石駅に向けて爆走いたします。ここからの車窓も非常に面白いのでありますが、もう外はすっかり暗くなってしまいました。
これぞ特急でもありますが、列車は新幹線の駅がある西明石も通過してまいります。通勤特急楽々播磨箱の駅にも停車しますが、スーパー博とはさすがスーパー特急って感じでありますね。ここから播磨始発駅の京都からずっと走ってきた副線区間ではなくなり、副線区間に入ります。少し寂しい感じがするところです。これもまた鉄道旅ならではなので好きな感情っつが。さて、ところでここはどこでありましょう。高架線を走ってるようなので新幹線と並走している感じでもありませんから、おそらく加古川駅を通過する前か通過した後でしょうね。よく覚えてなくて申し訳ありません。まあとにかく夜の前方展望も大変美しいですね。ありがとうございました。まもなく姫路です。お出口は左側、7番乗り場に着きます。到着前と発車後、左右に揺れますのでご注意ください。乗り換えのご案内をいたします。山陽線、阿賀保、阿保正面、相生から阿甲線に入ります。播州、阿甲行き、18時24分、着きました同じホーム向かい側、8番乗り場から発車します。万端線和田山連絡の富山駅、18時27分、1番乗り場。紀新線播磨新宮駅、18時58分、3番乗り場からの発車です。マシニ号車と3号車の間にお出口はございません。マシニ号車のお客様、前寄りのお出口から、3号車のお客様、後ろ寄りのお出口からお降りください。この列車は上郡から地図急行線を通りまして倉吉へ参ります。姫路の次は上郡に停まります。今回も非常に快適で楽しい特急スーパー博との旅を満喫いたしました。降りるのは毎度名残惜しいのがこの列車なのであります。個人的にこれほどまで快適な車両は他にないと言っても過言ではありません。デビューから30年が経過しようとしておりますが、置き換え車両が必要ないほどリニューアルもされてますし、見た目のデザインもズバ抜けて本当に置き換えが必要ありません。というか置き換えてほしくないのがうく虫の願いなんでありますが、まあとにかく姫路駅に到着し、今回の関西ワンデーパスの旅も一応終了いたしました。最後はこの列車を見送って終了とさせていただきます。今回もご覧いただき誠にありがとうございます。次回もぜひよろしくお願いいたします。8番ゲート中央ゲートの8番。